2個ずっと一回帰って。あ、全部買ったと。うん。あ、到着しますとかなんか帰って、あれから。また出てくるんですよ。ねえ、その仕事いい仕事じゃないです。お父さんはサラリーマンだったと。仕事何してたと。和田さん。仕事何してた。あ、ね、帰っちゃうからね。大変。やってたら幸せだと幸せだったと。